だいぶいちごが元気になってきました。復活も間近です。昨日は一日ぐったりしてましたが、今日はだいぶ動き回ってますね。少しずつですけど、ちょっとまだ動きは鈍いです。相変わらず裕次郎は外で遊びたがっている。